こんにちは、まゆみです。私は今長野県松本市の乗鞍高原一ノ瀬園地駐車場に来ています。はい、紅葉がねすっごく綺麗です。そして雪のかかった乗鞍岳がよく眺められます。で、今日はですね、紅葉が見ごろな乗鞍高原を散策しようと思います。で、今観光案内所でおすすめのところを教えていただきました。大楓とか舞明池だとか滝とか、はい、その辺をね、いろいろと巡っていきたいと思います。それでは行ってきます。ここはネイチャードームといって、カフェやレストランになっています。はい、一ノ瀬園地はこんな感じです。で、今この現在地にいるので、ここからこのすぐ横に舞明池というところがあって、で、この先に土壌池、そして大楓がこの辺かな、を辺りを見て回っていきたいと思います。まず一つ目は舞明の池に向かいます。舞明の池に到着しました。おー、綺麗ですね。舞明池とても綺麗でした。で、今から大楓というところに向かっていきたいと思います。ちょっとね、ここ道路を歩いていく感じです。はい、ここは大楓見るための一番近い駐車場みたいです。はい、土壌池にやってきました。あの辺の紅葉がすごい綺麗ですね。はい、大楓のところにやってきました。ひときわ目立っているあの赤い木、たくさんの方が集まっています。はい、大楓すっごく綺麗でした。いろいろと写真を撮ったり堪能したので、今からあやみ池というところに向かいたいと思います。はい、でもこっちから舞明の池にも行けそうなので、ちょっとこっち経由で次のところに行こうと思います。このルートはマウンテンバイクで走行できるルートらしいです。気持ちよさそうだな。こうやって自転車と歩行者で道が分かれているみたいです。あー、綺麗。この時期はいいですね。そしてここはあまり人がいないから、すごくゆっくり歩けます。はい、舞明池に到着しました。こっちから出るんですね。なるほど。はい、綺麗。また朝と違った感じで美しいです。
車場まで戻ってきました。はい、今からこのあざみ池というところに行きたいので、この駐車場からこう行ってこう回ってここでちょっとお茶をしてから戻りたいと思います。時刻が1時半なんですよね。でちょっとお腹が空いてきたので、あのカフェ、可愛らしいカフェを教えていただいたので、そちらにちょっと向かいたいと思います。はい、カフェに着きました。疲れちゃった、ゆっくりしたいと思います。ありがとうございます。いや、美味しそう。よもぎの和チャイと山菜のおやきにしてみました。美味しい。結構スパイス感じて、あと生姜とか、山椒もほんのり香ります。次は山菜のおやきです。これは地元のお母さんたちが作られているおやきだそうなんですけど、おいしい。しっかりと具が入ってます。クルムさんでだいぶのんびりしてしまいました。もう和チャイとおやきがすごく美味しかったです。はい、でこの後牛止め池と善後堂の滝に行きたいんですけど、こっからだと結構時間かかるので車で向かいます。今休暇村乗鞍高原に到着しました。ここからちょっと下って牛止め池まで行きたいと思います。はい、牛止め池周回って書いてます。どっちにしよう。とりあえず光がある方に行きます。はい、牛止め池まで行ってきました。乗鞍岳噴火の際にできた溶岩台地のくぼ地に水が溜まってできた池だそうです。はい、ここはねあまり紅葉してない感じですね。はい、最後は善後堂の滝というところにやってきました。すごくね黄色の紅葉が綺麗ですね。使いたいと思います。これをずっと下っていきます。きれい。おー、すごい、なかなかの迫力です。今日回りたかったところすべて回ってきました。
10時ぐらいから歩き始めて今3時半なので6時間ぐらいのんびりしてしまいました。ただそれぐらい本当にゆっくりできるところでした。あと紅葉が本当美しくて、雪のかかった乗鞍岳と大楓の赤い色がすごく素晴らしいなと思いました。あとカフェがあったりするのでのんびりとくつろぐこともできるんですよね。なので一日いても飽きない場所だなと思いました。で今日はちょっとショートカットで車を使ったりしたんですけど、本当にね体力ある方は一日くるっと散策するのもいいのかなと思います。私もまた今度はゆっくりと時間をかけてのんびり散策したいなと思います。でですね、私は今から帰るんではなくてちょっと温泉に行ってきます。というのもですね、明日上高地で撮影があるので今日全泊をすることになっているんです。でその宿というのが日本秘湯の湯の中の湯温泉に泊まってきます。なのでこのまま宿の様子もお届けできたらなと思いますので引き続きご覧ください。それではまたね。中の湯温泉に到着しました。